にちは、新潟の株式会社テデスです。皆さん、今日ミニユンボ、ヒタチ EX22、だいたい2トン車クラスですね。一応キャビン付き。アバメータは2730時間ぐらいですね。はい、装備は今のついてるはノーリパケット。今のついてるね。このノリパケット以外にはだいぶこの普通のパケットあるんですね。あとフォググラップついてあります。はい、一緒に販売です。セット販売になります。はい、この日立ユンボはまあ古いですね。古いけどまだまだ元気です。そう、この今のところ漏れありません。クローラのゴムはまだバンバンです。痛みないです。割れもひびもありません。そう、足は動いてる時ちょっとギギギ、まあ石かなんか、まあちょっと音あります。まあ見せます。はい、まあシリンダーもなし、まあなんかこっち純正ピンじゃなくてなんか長いボルト前のオーナーさん使ってましたね。一応現状私販売します。こっちはエンジンオイルだけ交換してあります。はい、ちょっとキャビンの中、外か中、一応キャビンのここぐらい痛みあって、そのサービス証拠ありません。そう、こっちは、なんとかパターン、まあ分かる人分かりますけど、こっち座席ね、その座席だいぶ、はい、今エンジンかけて、まあ、ちょっと少し動きます。もう農家さんだと
秋時は田んぼにユンボ必要ことになりますね。一応もしかしたら違う仕事もあったら、もう皆さん同じ探してるとこの電話番号に電話してください。値段を教えます。よろしくお願いします。